ならへん。湿ったのかな。なあ、気温水温とって。バンバン燃やして。すごいな、その効率。うん。なるほどね。これ重たいわ。硬いし。あ、ほんまや。ちゃ重たい。超でかい。これ、へさく。カレーパン。あざーす。めっちゃうまい、これ。カレーパン。うまっ。めっちゃうまい。カリカリ。インスタ撮ったらよかったな。いや、ほんまカレーパン納豆でね。欲しい。パリパリ。ちょっと電話するで。うん。今4分ぐらい。 4分。
火がついた煙が少なくなる。そうそう。なんかでも油みたいな。